こんにちは。今回はダイヤ模様の、マーガレットボレロを編んでみました。今着画が載ってるんですが、こんな風にボレロとしても、あとはシンプルに肩にかけたり、首に巻いてマフラーとしても使えるものを作ってみました。ではよかったらご覧ください。はい、まず使っていく毛糸と、かぎ針について説明したいと思います。あと今はねまだはっきりと編んでないので決まってないので、今のイメージもお伝えできればと思います。で、まずこれ置いといて、これねムッチムチ、伝わるムッチムチでもっちりかムッチムチっておかしいか、もっちりしてて伸びる、ある程度伸びる素材じゃない毛糸です。でこのね10玉で1セットで楽天市場で売ってて買ってみました。他の色もね買ってみたんですけど、チャティここすいません、ぐるぐる動いて、糸編ラボさん、糸編ラボラティだからラボだよね、糸編ラボっていうところが作ってるチャティふんわりヤンポリエステル 100% の毛糸を今回は使っていきたいと思います。ムチムチ2回目カラーナンバーが3番で、多分ミントグリーンみたいな名前だったはずです。ちょっと違ったらここら辺に書いておきます。めちゃめちゃ可愛いなと思って、試しなのにいきなり10玉買ってみましたこれが10玉あるので、10玉あればできるかなと思ってこれで使っていこうと思います。で、バーコードね、こういう感じ、で、かぎ針の推奨サイズがまた動かしますけど、でこっち6から7号なので、7号大きい方でいこうかなと思います。7号だから 3.5 ミリ4ミリ、それもここら辺に書いとくと思います。でこれちょっと置いて、で、今回も、簡単な編み方で、夏でもね、冷房とか効いてる時に着れるような名前、マーガレットボレロみたいのを作りたいなと思っていて、マーガレットボレロとコクンカーディガンって何が違うかあんま分かってないんですけど、それを作ろうと思ってます。で、作り方は今急にこれ出してきたんですけど、長方形のものを作って、これをね、こうやってやって今完成イメージをお見せしようとしています。で、こういう風に編みますと、でこうやって編むイメージなんですけど、まずこの長方形編んだら、こういう感じで折っていって、この端っこと端っこだけ留める、ある程度この辺までとかで、ここは開けるんですよ。そうすると自然と、これ紙ですけど毛糸なのでもうちょっとパラッとすると思うので、ここは袖に使う、袖にして、でここ身ごろ、本体日本語かな、日本語不自由ってどういうことよ。体がここで、ここに手を通してっていう感じのものを作りたいと思っています。なので実際はもうちょっと狭いと思うんですけど、でさらにこれもちょっとできればと思ってるんですけど、これをねマフラーとしても使えないかなと思ってて、こうするなりして、こういう感じで使えないかなって目論んでます。なのでいろいろ汎用性があるようなものを作りたいと思っていますが、言いたいことは単純にこうやって編んでいくだけです。編んだ後に閉じて、ここら辺ちょっと、袖の部分はなんかしたいと思ってるんですけど、まだ未定です。で使っていく毛糸と針編みも説明していって、でこれが、今回やっていきたい、模様編みっていうほどでもないんですけど、こんな感じのでさっきの長方形にしていきたいなと思っています。でこれがね見えてるといいんですけど、その形にダイヤっぽいダイヤっぽい柄をこういう風に作っていきたいなと思っていて、これねダブルクロシェとチェーン、
長編みと鎖編みで形作っているだけのシンプルな編み方です。で、例えばここにねひし形があって、こっちは三角形で三角形で、本来ならこうやってこっちにもねひし形が始まるっていう感じになるんですけど、1個で3個になって5目になって斜めになって、でこの横幅を広くすればするほどひし形こうやってどんどん大きくなっていく感じなんですけど、今回はマックスを斜めにしようかなと思っています。で最大の横辺じゃないので横の長さが斜め1234567斜めでいこうと思います。そうすると斜めだと段数もね7段になります。1目3目5目7目5目3目1目で1ブロックになってて、1234567段7段で1模様っていう感じです。はい。でそれをチェーンで挟むので、こうやってね8で1セットって言えばいいのかな。8で1セットで、端っこ作りたいのと、あともう1個チェーンが必要なので、8で1セットプラス3目が、欲しい目の数になります。で段数はね、どこで終わってもまあそれなりにいいかなと思うので、段数はまだ考えてないです。ではとりあえず今の説明が分かったかどうか、意味があるものかどうか置いといて、とりあえずやってみようと思います。はい、まず1玉目を中から糸を取り出してきました。でなんかねこういう感じで、この感触を伝えたい、マシュマロっていう感じなんですよ。でも伸びはそんなないのか、ふわふわっとしてます。この毛糸を使って、で私の今回の横幅のイメージが150センチ欲しいんですよね。で150センチでさっきのねこれでこれをゲージ代わりに測ってみたら、何だったかな、このセットが24セット24個あると、だいたい私の希望の長さになるので 8×24 セットプラス3で、195目かな。195目で最初作り目を作ります。で作り目のやり方はチェーンでもいいんですけど、チェーン私不安定になっちゃうタイプなので、いきなり、やっていく編み方、ファンデーションなんとかでいこうと思います。チェーンレスファンデーションなんとかですね。でそのなんとかの部分に細編みなのか長編みなのかっていうのが入るっていうことなんですけど、これもね最初下から始めて、最後のあしらい部分、この襟元とか下のこの裾部分をどうするか決めてないので、やりやすいようにシングルクロシェ細編みの、ファンデーションスティッチでやっていこうと思います。なのでまずチェーンにします。鎖編みに中心ここ、なんかいつもずれちゃうんですよね、真ん中からね。あっちゃこっちゃこうやって動いてすいません。でチェーンにしました。ずれてる。チェーンにしました。でチェーン2のこの最初の1目目、ここのちょっとふわふわしてるから見づらいんですけど、今これチェーン1があってね、奥手前がありますよね。この奥の1本と、あと裏のポコッとした裏山のところ、落ちちゃったこことこれが今裏山なんですけど、ピンと合ってないね。こことここの2本を取ろうと思います。よいしょ。はい、なのでこことこれ今1本でしょ。で裏のこれで1、2って2本取りました。そしたらまずは1本抜いてくる。で最初はこのうちの1本だけ抜きます。これで今次の2目目の土台を作った感じです。ここでここからシングルクロシェをします。1本のこれ引き抜いて2本をそのまま引き抜きます。で今1目目ができました。で次はこの土台のところ、ちょっと見づらいんですけど、今作った土台のところにここと、取りやすいのが2本あるんですよ。こことここ
見えるかな。はい。でこれもまず1本やったら1本だけ抜きます。で今できたこれが次の土台になります。で次は普通のシングルクロシェ2本引きます。で2目めができました。ちょっと繰り返しますね。そうすると今2目めのこの真下のところ、ここのこうやって置くと1本だけ見えてるんですけど、こことでこうやってちょっと向き変えると裏にもう1本取れそうなとこがあるので、こことここを取ります。で1本引いてきて、もう1回1本だけ引きます。でこれ新しい、土台でシングルクロシェ細編みします。でこれをちょっと繰り返しますね。ここ2本で1本2本で、今この親指で押さえてるところが新しい土台、こことここ1本1本、これ土台を押さえておいてシングルクロシェ、あと 2,3 回やろうかな。すんごいふわふわで触ってて気持ちいい毛糸なんですけど滑る。こういう感じです。でこれがね、私人のファンデーションレースをちゃんと見たことないので、どういう形になってるか分かってないんですけど、私の場合にややこうやってこの上が広くなりがちなので、できるだけ土台も、広めに取った方がいいと思います。私みたいになっちゃう方は。なのでここですよね、こう1本目のところちゃんとある程度長めに、ここね、このループのところを長めにしといて、そうするとここが土台になるので、ここの目とここの目のね長さが同じになるように気をつけるといいかなと思います。こういう感じで、ファンデーションで土台ってことなので、わかるかみんなわかるよね。要するに土台を作りながら1段目のシングルクロシェ細編みもできちゃうよっていう編み方になります。これでさっき何目って言った ?195 とかって言ったかな、195目を作っていきたいと思います。ので、最初の1目目のとここにマークしてずーっと行ってきます。はい、ずんどこ195目編んできました。で今2つ折りにしてるんですけれど、ちょっとおサボりな測り方にはなっちゃうんですけど、2つ折りにしてざっくり測ってみると76から7センチぐらいになったので、かける2で、150センチちょっとですね。でインチだったら30インチオーバーなので60インチぐらいの長さのファンデーションシングルクロシェステッチができました。細編みで土台を作るやり方で編んできました。でここから、早速入っていこうと思うんですが、このやり方はミニチュアにしたらこれと一緒ミニチュアっていう短くしたら、なのでこれを見ながら、編んでいければなと思っています。で最初はよいしょ、これね、これもいろんな編み方があると思うんですよね。このダイヤひし形でこのチェーンで穴を開けてっていうやり方をどうやってスタートするかっていっぱいあると思うんですけど、私が一番やりやすいなというか分かりやすいなと思ってるのは、ここと最初と最後の部分で、長編みダブルクロシェを一つやってます。でこことここを抜かすと、全部同じ形の、ここ半分ですけど、半分なのはこれとこれが合体するとこれになるみたいな目数です。ただここにダブルクロシェが1段ずつ入る感じのものにすると、端っこもねこういうチェーンの穴開きで終わらずにいいかなと思うので、このやり方でいきたいと思います。でまず1段目、この下のとこからいきますね。で、
最後終わりました。まあいらないかな。でひっくり返して最初だけやるがちょっとすんごいちっちゃめにキュッと、チェーンワンしました。でひっくり返して、通常の長編みと同じようにこの V のとこ、今ふさふさしてて V 見えてないですけどこうなってます。この V のとこに針入れていこうと思います。で1目目を長編みの時はいろんな1目目のやり方があると思うんですが、今回はまずシングルクロシェ、ちょっと長めにしたシングルクロシェにさらにこのシングルクロシェのこの奥の方、左の方に引っ掛けてここでもう一回シングルクロシェをするっていうやり方で立ち上がりとしようと思います。そしたらチェーンワンします。鎖編みを1つで鎖編み1つした分をここじゃない、今ここに入ってるのでこの2目目ここを飛ばして3目目ここに長編みを入れてきます。で最初のこの下の部分がこっち見るとわかるんですけどひし形のマックスの目数にしたいんですよね。なので今回私は、斜めでいくのでダブルクロシェを7つ入れていきます。今1個入れたので2個目ダブルクロシェは引っ掛けてこのちょっとモフモフして見づらいですけどこの V の2本両方拾って駆除業ですね、拾って抜いて3本かかってる状態で引っ掛けて2本引く。でもう1回引っ掛けて2本ダブルクロシェ長編み、どうぞモフモフしてるからな。こことここ2本拾ってます。で引っ掛けて2本引っ掛けて2本、これちょっと斜めやりますね。引っ掛けて2本引っ掛けて2本12345あと2個引っ掛けて2本2本引っ掛けて2本で2本、はい、こんなわけで最初の、ダブルクロシェ代わりのちょっと面白い立ち上がり方でチェーン1入れて1234567ダブルクロシェを7個しました。そしたらまたチェーン1鎖編みですね1個して1個飛ばします。この目飛ばして次の目にまた7目入れていく。1回2回っていうことでこれをねまず1段目は繰り返します。7目長編みダブルクロシェ入れてチェーン1入れてチェーン1のところは1個下の段の目は飛ばす。で次の目からまた斜めっていうの斜めなんか自分で斜めって言っときながら斜めだと思っちゃってなんだっけってなってる。7目1234567今7個入れたのでチェーン1して1個飛ばして次の目にまた7目1つずつダブルクロシェやっていきます。これを、私の場合195目あるのでずんどこやってで1段目が終わる感じになります。でねちょっと戻ってこの最初の見ながら喋るかシングルクロシェの変なやつはなんかねいつも長編みダブルクロシェの立ち上がりって鎖編み3つをダブルクロシェ1つとみなすのが割と一般的だと思うんですけど、私はそれよりも、長めのシングルクロシェ細編み1個作って次にチェーン1鎖1個してっていうので、長編み立ち上がりの代わりにするのが好きなんですよ。でも今回それやってみたらちょっとボコってこう膨れちゃったので、なので他の方法、これもどこかで見たとか言ってね、どなたかが
発明した素晴らしいやり方を、真似させていただきました。12345 6あともう1個。よいしょ。ほんとね、ふわふわで気持ちいいんですよね。で7個やったのでチェーン1でまた1個飛ばしてっていうのを、ずっとやっていこうと思います。はい、最後の方までやってきました。これ今、最後のセットの斜め斜めってほんと自分で言いながらなんで斜めのこと言ってんだろうってなっちゃう。7目1234567 7目です。で、残り見ると2目残ってるので、数合ってたなっていうことで、チェーン1をしてここを飛ばし、最後はダブルクロシェで終わります。最初と最後は常にダブルクロシェにして、端っこがね必要なので端っこを作っていこうと思います。そしたら2段目に行きます。1段目ブワーっとやってきて、で今ここが終わったんですよね、こっちに。で2段目が、斜めの上が次5目に減ります。なので両側で寄せて見せた方がいいね。今このずっと最初と最後のダブルクロシェは変わらず、次はもう1個ダブルクロシェをやってから、こっちかな、チェーンやって今度は5目入れます。でそしたら1個開けて1目入れてまた入れる。で5目入れて1目っていうのをやっていきます。そうするとここの斜めに対しては三角形のを作り始めてて、この1目はですね、この大きなダイヤの一番端っこを作っている感じになります。では今終わったので、ちょっとちっちゃめにチェーン1しようかな。でひっくり返しますと。ほんで、ここですね。ここは今ダブルクロシェ最後のところにこの夜か入れて、でまずちょっと長めのシングルクロシェをして、次はこのシングルクロシェのここ2個あったこっち側、ここに針通します。なのでちょっとやりづらいですね、普通よりは。1本だけ通ってもう一回シングルクロシェします。これを今回のダブルクロシェ代わりにします。ほんでこれやるとなんかね、ちょっと普通のダブルクロシェよりはちょっと横には広がるんですけど、なんかこっち側が広がらない気がするんですよね。もうこっち側、サイド側がねいいかなと思ってます。そうしたらもう一個今度今さっきの段でチェーンを作ったところにダブルクロシェをもう一個入れるので、このチェーンのところはこうやってね丸ごと下を取っちゃってもいいんですけど、この穴のところをくぐらしてもいいし、このチェーンのところ取ってもいいかな。チェーンのところ取ろうとは思ってます。他のねシングルクロシェ入れるとこと合わせたいので、寄せてるけどピンと合ってんのかな。なんかふわふわしてるから、この毛糸がボケてんのかふわふわなのかわからないんですよね。でふわふわで見にくいと思うんですけど、こことねここに V があって、この2本を取りたいので、すなわちこの裏山の1本だけ残せばいいんですよ。なので今ひっくり返して裏山をまず見つけ出します。はい、これ裏山なんですので、これをこうやってひっくり返すことによって結果的にこの2本が取れてます。針通して、ダブルクロシェをします。2本。そしたら、チェーン1です。鎖編み1個して、で鎖編み1個分のここを飛ばして、次の目からダブルクロシェをいきます。5回ですね。また次行って3個目。もうこのね毛糸触ってほしいです、皆さんに。ふわっふわ、幸せ。ただ滑り落ちます、手からね。今もう1個か、4個作ってもう1個。はい、カラスが鳴いてる。そしたら、下の斜めに対して両端をチェーンにして5目編んだことになるので、これ OK です。でチェーンしてここ飛ばして、さっき作ったチェーンのところ、1段目で作ったチェーンのところにはダブルクロシェ入れます。ここもこれかな、
裏山取って戻すとこれ2本取れてるのでこうですね、はい、ここにダブルクロシェを入れます。でチェーンこういう感じ、5個作ってチェーンで挟んで1個やってチェーンで、そしたらまたこの斜めのところに来たのでこの5目にだけ入れます。このチェーン1の分が今1個目のダブルクロシェの上なので5回、次のダブルクロシェ5個に同じように5個ダブルクロシェを入れていきます。よいしょ。5で5個編んだら最後のダブルクロシェの上はチェーンにします。でこのチェーン、さっきのチェーンのとこにはダブルクロシェを入れます。なんか私さっきって口癖なのかな、さっきっていつやねんってね自分で言いながら思ってるんですけど、今ダブルクロシェのとこはチェーンして、チェーンのとこにダブルクロシェ入れて、でここのダブルクロシェの上はチェーンをしています。してるねので、またこの次の5目の上には5目ダブルクロシェを入れます。この繰り返しを私の場合は195目かなやっていきます。もう取れてる？ですね。こういう感じ。そうするとなんて言えばいいんだ、この7が5になって1ができてっていう。あ、なんか飛べた。今サボってこっちで説明しちゃいましたけど、ここでね繰り返していこうと思います。チェーン1して、飛ばして、ここにはダブルクロシェですね。で今最初の目のクリップが取れたのかな、これだ。最初の目はこれがダブルクロシェの目だからここですね、はい、これをまたずっとやってこの最後の方でお会いしようと思います。はい、2段目の終わり頃まで来ました。今1個作って、またチェーン1が済んでて、で今チェーン1分がここ1個開けて、この7個中5個にダブルクロシェを1個ずつ入れていくとこです。2個目、3個、なんか紐のなんか結び目があったけどなんかで、最後5個目でここやったら一回確認して、このブロックの1個上にはチェーンが入ってて12345で、最後はまたチェーンを1個しますよね。で最後のとこ見るとここが最後のところ今チェーンしました。でここのチェーンの上にダブルクロシェ入れます。でここは、こうやってやるとちょっと取りにくいので、裏をめくるとこのポコがねあるので、ポコを拾ってひっくり返すと2個だけ取れる、2本だけ取れます。これがね、ちょっと大変だわって人は下をくぐっちゃっていいと思うんですよね。でこの最後のとこに針入れて2段目が完成です。最後は、2個のダブルクロシェを入れました。でひっくり返して3段目でも皆さん予想がついてると思うんですけど、だんだんとここ少なくするので、逆にここはだんだんと増えていきます。なので今ダブルクロシェ2個だったところ、今度3つまで入れて、でチェーンの位置が1個ずれて、下の5個に対して内側の3つにダブルクロシェでまたチェーンで、この1個だったところ今度チェーンのとこにはダブルクロシェを入れてっていう感じで、チェーン鎖編みの位置がずれていって、ダブルクロシェの場所もずれていく感じで、このダイヤを作っていくイメージですね。で立ち上がりはちょっとちっちゃめにチェーンして変にほつれないようにしておきます。
で最初の目はまず長めにシングルクロシェして、でこの2本のうち奥の方、この1本だけ取ってもう一回シングルクロシェ、クリップ付け替えて、で今度は出だしはダブルクロシェ3にしたいので、2個目のとこにもまたダブルクロシェで、前段のチェーンのとこにもダブルクロシェ、はい、でチェーンとこ終わったら、今度は上の段で、上の段とか言っちゃって、上の段で、鎖編みチェーンして、この12345のうち3つだけにダブルクロシェ入れます。で今このチェーンがこの1本目のとこに該当するので、ここに入れますね。この結び目は気になるけど、ちょっと後で考えよう。結び目結構出てくるのかな。あんまりこれちょっと目立たない方だと思うんですけど、もし目立つ結び目が出てきたら一回ほどいて処理しようかなと思います。はい、ここのうち3個入れて、3個やったら次チェーン1して、ここを飛ばして前段の鎖チェーンのとこにはダブルクロシェを入れます。でこのこのダブルクロシェのとこにもダブルクロシェ入れて、もう1個だから前段の鎖編みのとこにはダブルクロシェ入れてる感覚ですよね。そうするとこっちで三角形がどんどん縮まってって、こっちは逆三角形がこうできつつある感じですね。でチェーン入れて、で1個飛ばして、ここ中この3つに入れます。2回で3回、はい、そしたらチェーンで1個飛ばして、この前段の鎖のところ、もう完全に裏山拾ってますね。裏山拾ってくぐり抜けて2本取ってます。でダブルクロシェの上にもダブルクロシェ長編みで、このチェーンとこも裏山取ってひっくり返すと2本取れるので、で繰り返しですけど、前段の1本の上に今度3本増えた感じに見えてます。でチェーン、この繰り返しで5のとこは3つにして、1のとこは3つにして、間はチェーンで調整っていう感じで、何段目 ?3 段目か。3段目もガーッとやってきます。はい、3段目を今最後の方まで来て、5個中3個に、ダブルクロシェ入れたので、チェーン1して、ここ飛ばして、前段の鎖編みチェーンのとこにダブルクロシェで、この残りの2個のダブルクロシェのとこにもダブルクロシェを1個ずつ入れます。で3つになって数が合ってたなということで、3段目が終わりました。で4段目に行きます。ちっちゃな、チェーン1で一応固めといてひっくり返します。4段目は1,2,3,4、ここですね。この三角形の頂点がここでできます。相変わらず遠い。でここは増やすので、3のとこは4になって1になって4になって1になって、今度ここが上がって5になって1になって1,2,3,4になるです。じゃあいきなり早速いきますね。最初の今これは、キュッてしただけのチェーンなので数えずに、この1目目にまず長めのシングルクロシェで、シングルクロシェのこの1本だけ取って、もう一回シングルクロシェ、これを今回の立ち上がり、最初のダブルクロシェ1目目の代わりにしてます。で、前段で3つ入ってるので、今度は4つダブルクロシェを1個ずつ入れていきます。最後このチェーンのとこ、鎖編みのとこにもダブルクロシェを入れて4つ入れる。で4つ入れたお腹が鳴った。チェーン1して、そしたらここ飛ばして、この3つのダブルクロシェのここにだけダブルクロシェ入れますね。はい、
この上にはチェーンが入ってて、この上にダブルクロシェで、この上にはチェーンですよね。でここ飛ばして、そしたら今度この3つのダブルクロシェとチェーンのとこには12345っていう感じで5個ダブルクロシェをやってきます。1個目で、このダブルクロシェ3つのとこにはダブルクロシェを1個ずつ入れると。でここチェーンのとこちょっとねかなりモフモフしてて入れづらいんですけどもね、勘でこうなんか針入れると取れるので、手でひっくり返すと2本なんか大丈夫だなっていうことでダブルクロシェ。まあこれがね結構数があるので面倒だなっていう方は本当にさっきも言いましたけど、下をねこうやって取っちゃえばいいと思います。で今5個入れたのでチェーンして、ここは飛ばしてセンターの1個にだけダブルクロシェで、またチェーンで挟むと三角形の頂点ができて、で飛ばしてこのチェーンのとこから次のひし形のブロックのとこに1個ずつ入れていくと44444よいしょ、ここチェーンのとこ、はい、5個入れました。そうすると前段3つ入ったところは今度5になってっていう感じで、こっちは広がっていきますね。でチェーンしたらここは1個だけ、この繰り返しですね。はい、でチェーン、こういう感じです。で同じようにというか、これをまたグーっていってって間もなくね終わりそうなので、これが終わるかこれが終わるかのとこでお会いしたいと思います。はい、案の定、4玉目の途中で4段目の途中で1玉目が終わっちゃいましたので、ここら辺で次はダメだ、これだとつながってるから次の糸につなげようと思います。で今回はダブルクロシェなので、ダブルクロシェのとこで糸をつなげてもいいんですけど、ちょっとなんか糸始末するにも若干穴が多い、なんかおしゃれな言い方したい、穴が多いよ、なんていうの、隙間が空いてる、おしゃれではない、目が詰まってないおしゃれさとは、詰まってない、抜け感のある編み方なので、ちょっと糸始末した時に変になっちゃうかなと思うので、マジックノットなりなんかそういうのでいこうかなと思っています。とりあえず、次の玉を持ってきます。はい、持ってきました。本当にムチムチもっちもち気持ちいいんですよね。ふんわりヤーンの2玉目使います。そうでこれちょっと置いて、ちなみに1玉目で今言ったけど、123、4段目の途中、もうちょっとこんなもんで4段目が終わるところまで来てて、下のシングルクロシェとかも入れたら、測るか、高さはこの編み方だと短いとこで6センチいかないぐらい、長いとこで7センチちょっとのとこです。で横幅はすごいいい加減に測ってますけど、76、7って感じですので、150センチ今のところちゃんといく感じになりそうです。で話を戻して、これ中から出すタイプかなでした。でつなげ方がマジックノットでもいいんですけど、最近ね知ったインフィニティだったら永遠に終わらないから、インビジブル、見えないノットのやり方でいこうと思います。でこっちが今まで使ってた糸で、こっちが新しく取り出した糸です。で下かな、これがやりやすいかな。上と下、どっちでもいいんですけど、このクロスにして、この下の方にある糸をまず
上に乗っけます。でもう一回この糸を今度は今下から上なので上から下に、ちょっと分かりづらいか、こんなします。なんかぐんぐんぐんってやった感じです。もう一回いこうか、自分のためにね。こっちを下にしてこっちを上にするとして、下に敷かれてる方をまずこうする、上にかぶせる。でかぶしたらもう一回今度は下からくぐらせる。ちょっとこういう感じになってます。そしたら今度こっちが上になってるので、こっちの糸でこうやってくぐらせる、上から下にくぐらせる感じにして、あとはここを引っ張る、よいしょ、ここ引っ張るのと同時に下も引っ張ります。ちょっともったいないかな、糸端がちょっと長くなっちゃったかな。よいしょ。はい。そしたらこことここを切るだけなんですけど、挟みます。はい。でっかいハサミの切っ先が出ます。で切るとこ間違えないようにして。一回一応念のためにこのぐらい残しましたけど、後でもう細かくここも切っちゃおうとは思ってます。挟んでしまって、はい。でこれでつながったので、この続きをやっていくだけです。1、2、3、4段目のとこなので、3、下が3のところは5個にしてますね。チェーンのとこかな。でチェーン1して3個のとこには1個飛ばしてセンターのダブルクロシェにだけ入れる。でこれは結び目ですね。でここ飛ばしてチェーンのとこにダブルクロシェ、で5個入れてっていうので、次こそこの終わりのとこでお会いしましょう。はい、4段目合ってる ?4 段目の最後の方まで来ました。4段目はだんだんとこのダブルクロシェの端っこの数が増えてって、4つだったらいいのかな。はい、下3つだったので4つ入れば OK ですね。で無事数があったままこの段も終えることができました。はい、そしたら、5段目に行きます。5段目もちっちゃくキュッてしといて、ひっくり返して、もうすんごいしつこいけどもう一回言ってもいいですか。ふわふわ。これ洗濯したらどうな、ちょっと失礼します。ポリエステル 100% で、手洗いならいいってことだよね。アイロンもこれいけるってことなのか。もう一回アピールしちゃおう。こういうおすすめです。なんかもっと編みづらいと思ってたんですけど、編みやすい。でそうだからね話はあっちゃこちゃ飛ぶんですけど、この糸を買ったものの、なんかこう目の詰まったものを使っちゃう、目の詰まった編み方しちゃうともったいないなと思って、このふわふわ感が伝わらなくなっちゃうかなって思ったので、今回こういう編み方にしてるんですけど、もしかしたら目詰まっててもふわふわ感、この表面のこうふわさら感は残るのかな。ちょっとまだ他のね色も持ってるので試してみたいなとは思ってます。で1目目やって、下の段が4つだったので次5目になります。ここが5目になってチェーンのとこまでダブルクロシェを入れる。今度ここのブロックがこの三角形が終わったので、今度はここにチェーンだけ入る感じになります。なのでこの三角形は一休憩かな。ここね、こうなって今ここに来てるので、この次はこの頂点の上にチェーンを入れる感じです。で、逆にというか、こっちの三角形の2つの切ってきてるひし形ね、ひし形は辺の長さがマックスの斜めになります。やっていきます。でこの1個目はまあいいとして、3、4でもう1個下のここチェーンにも入れて5目入れました。そしたらチェーン1してここ1個飛ばして
次のチェーンですね。こうなります。でここから、1個このチェーンとこのチェーン入れて12345、ここにも1個ずつ入れていきます。これが、今回の最大の長さ、横のね最大の長さ斜めにしたので、この段で最大の長さにいきます。ひし形がですね。で最後チェーンとこ7、こういう感じで、このひし形の下の三角形がこれで完成したので、次はこうまた同じ三角形を作ることになります。で斜めやったのでチェーンをやって、ここの1目を飛ばします。でまたチェーンのとこにダブルクロシェ開始して斜めだから、この段は斜め、また斜めに自分で違和感を感じてる。斜めやったら、チェーンして斜めやってチェーンしてっていう割とシンプルな編み方かもしれない。繰り返しがねそれしかないかもしれないですないかもしれない、それしかない感じです。両端はねちょっと別なんですけど、端っこはねこの感じでやって、そしたらまた最後の方でお会いしようかな。このねチェーンに入れることも忘れずに、でこの1目しか入ってないところはチェーンで飛ばす。でこの次のチェーンに入れると。はい、これでやっていこうと思います。はい、12345段目の終わりまで来ました。5段目は今やってきたところなんですけど、このひし形がねマックスの斜めになってて、端っこはちなみに5目になってます。5目、両端が5目がマックスになります。今回の場合はね、下もここ5目でスタートしてて54321で、こっちも1目からスタートして12345になってます。で5なので今度こっちは減ってく。でこっちも今斜めマックスなのでこうやって減ってくっていうことになります。でこっちで言うと12345なので、次ここは、5だったのを4にしてまた1入れて5にして1にして4っていう繰り返しになるので、1個前と一緒か。じゃあ 2段前と一緒になるのかな。もうここから折り返しですね。なので12345、6段目は、4段目と同じことをすれば OK です。ちょっと最初と最後だけ一緒にやっていきますね。でひっくり返して1目目に、ダブルクロシェの代わりにシングルクロシェのちょっと変形版を2個して、これをダブルクロシェ1目目として使います。で2目目にもダブルクロシェを入れていって3で4入れたら2個段と2個前の段と同じことをするので、ここでチェーンを入れて、この5目目はすっ飛ばして次のチェーンのとこにダブルクロシェでダブルクロシェ1回だけやったらまたチェーンでここ飛ばして、今度は、このマックスの5個あったうちの7個あったうちの両端には入れずに5個にダブルクロシェを入れておきます。今作ったチェーンがこの端っこのダブルクロシェの分に当たりますね。こうですね。でダブルクロシェを5回もう一回5入れたのでチェーンして斜め目は飛ばして、このチェーンのとこにダブルクロシェを1回だけ入れます。なのでこっからまた新たなダイヤのこれ端っこな感じですね。これとこれがこれから出来上がるダイヤの先端っていう感じですね。でダブルクロシェの後はチェーン入れてチェーン分1個飛ばして
この斜め連続のとこの今度は5目にだけダブルクロシェ入れます。はい、飛ばしてチェーンで5目入れて、ここはチェーンで飛ばす。でこのチェーンに入れる、この感じでまたこの段をやっていきます。はい、6段目が終わりました。で6段目の次7段目は今このねダイヤがこの半分ダイヤって言えばいいのかな、まあ横で見る三角形って言ってもいいんですけど、これが頂点を迎えてまた減らしてきてるので、今ここ4つあったのが次3つになります。でその代わりにこっちのダイヤが始まるので1個の上に3つ入れて、でこっちのダイヤはちっちゃくこう終わりに、向かっていくっていうことになるので、なんかこの辺まで来ると次何だったかなって考えなくても、ここの下を見ながら4つだから3つだな、1個には3つ言えるな、5つには3つだなっていう感じで結構機械的にやっていけるかなと思います。で、もう一個言うと、さっきがねこの段とこの段12345段目を境に4段目と6段目が同じ編み方で、7段目と3段目かなですよね。3段目と7段目が同じ編み方になります。だからきっと次のところも8段目と2段目は一緒かな確認しながら喋ってないですけど、とりあえず7段目に行きます。これは今立ち上がりをキュッとして毎度おなじみなんですが一応ねやっときます。でシングルクロシェをちょっと変わったシングルクロシェを2回して、これをダブルクロシェの立ち上がり代わりにします。1目目代わりにします。で今これ1だからスタートは1で、今これ3個目か、間違えた3、はい、5を4、今度3に縮めました。でチェーン入れて、前段のチェーンのとこにはダブルクロシェが入る。でダブルクロシェのとこにもダブルクロシェ、チェーンのとこにもダブルクロシェ入れて、前段の位置が3つに増えてっていう感じですね。でチェーン入れて、今度この5目のところは7、5って縮んでるので、次は3目ってもっと縮ませます。減らします日本語がね、2本取れてるかな。3で3やったらチェーンして、でここ飛ばして今度1のとこに3つ入れるかな。このチェーンにも入れて、このダブルクロシェの上にも入れて、もう一回チェーンの上にも入れる。でチェーンして、今度ここを3つにしてっていうことですね。で、他の言い方をすればもう3目やってチェーン、3目やってチェーンっていう感じの、これが7段目になります。7段目合ってました。でこのままガッといきます。はい、7段目が終わりました。で次8段目がここのひし形の半分、三角形を見ると広がってきて、今度狭くなってきてなので、3目を次2目にしますね。で今度ここは広がるので3目のところが5目になります。でここは縮まる、1目にする、で広げる、縮めるっていう風にやっていくので、やることとしては2段目と一緒になります。なので、今2段目と同じやり方が8段目で。ってことは9段目は1段目と一緒なので、今から言っちゃうと8段でセットかな。1、2、3、4、5、6、7、8になったら、9段目はまたこの繰り返しが始まるんですよね。ここと同じことをするので、8段で1セットの編み方ですね。なのでこの段が終わるともうあとは繰り返しっていう感じですね。
1目目やって、今言ったように3目あったダブルクロシェを2目にしてチェーン1して、そしたらここを飛ばして次のこのチェーン部分からダブルクロシェを入れていきます。そうすると下が3目だったのがここが5目になりますね。これは広がっていくダイヤの形。はい、5目入れて、そしたらチェーン入れて、こっちは縮んでいくじゃない、なんだっけ、狭まっていくダイヤを作っています。なので今チェーンしたので、このダブルクロシェ3つのうちに1個飛ばして真ん中のとこに1目入れて、またチェーンでこのダブルクロ喋れません。ダイヤが完成になると。今チェーンしたので飛ばして、この前段のチェーンのところからダブルクロシェを5目やっていきます。よいしょ。でこのチェーンのところお忘れなきよう。よいしょ。でたまに見てあげて、で私も特にやり直してるから特に大事故にはなってないんですけど、特にって何回言ったチェーンのところをね、うっかりこう下見てる時にこう変なこういうとこ取っちゃったりしてて、ここら辺取っちゃうと、これってこの子の領土なんですよね。なので2目にここに2目入ってるように見えちゃったりするので、時たま手ためてじゃない、本当になんか口が回んなくなってきて、手を止めてちゃんとこうまっすぐダブルクロシェが入ってるかを確認するといいかなと思います。やっぱね、繰り返し編んでると何かしら起きるのでね、今チェーン忘れたりとかねするよね。で逆にチェーンをしちゃったりねしなくていいとこでするので、手を止めながらね、コーヒーとかねお茶とか飲んでぼーっと自分の作ったものを眺めてうっとりしてで進むといいかなと思います。はい、なのでじゃないけど8段目は5目と1目の繰り返しな感じかな。でチェーンでやっていきます。8段やってきました。今8段の最後のとこですね、正確には。5目入れていて、最後のここはチェーンの上に入れてます。でチェーン1してて1個飛ばして、最後はダブルクロシェが2回入れば OK です。これ最後の目。はいと。でちょっとキュッとやっとこうかな。でそしたらこうやってダイヤが1回出来上がりましたね。なので 1,2,3,4,5,6,7,8 一応8段で1セットさっきも言ったかもですけどなりました。でちょっと高さ測ろうかな。でまた次は9段目はこの1段目に戻って、ここの今135って増えてるこの三角形のここに7目入る感じですよね。でだからワンブロックやるの、ワンブロックで、最初にここシングルクロシェでファンデーション土台作ってるので、そこは数えずにいくと、12かな、12センチ、高さ12センチですね。5インチいかないぐらい、 4.5 から 4. いくつなの75ぐらいかなです。で横幅も改めて編んでいくと、最初のねこのファンデーション作った時よりは短くなってると思うんですよ。っていうのもやっぱチェーンを入れるとちょっとね伸びないのもあるし縮みますよね。この適当な測り方大丈夫か？っていうかこのメジャーが150もない気がするな。いける？ 110 までいってる。いってる。お、これはどこまであるんだ？150だった。
150以上ある？ちょっと怪しいですね。伸ばしながら測っちゃったかも。ちょっともう一回2つ折りで測ります。でこの後も繰り返しなので、希望のね高さになるまでぐんぐん編んでて、ちょっと後で音ちっちゃくしておきます。あ、意外とある。70この適当な6とか8あるので150は十分ありそうです。はい。で、高ささっき測ったね。測ったけど忘れちゃったのでもう一回測ると 12. 点いくつとか12かで、45から50ぐらいにしたいので、これの3倍ぐらい、12.4 倍とかか、全然嘘だった。こうやって1ってポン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 まだまだ作っていくので、なんか新しいことをお伝えすることがあればそこでやって、なければもうずっと進んで希望の高さになるところでまたお会いしたいと思います。ではぐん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 編んできます。はい、でぐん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 編んでいったんですが、どこまで編んだのかっていうのと、あと完成まではパート2でお届けできればと思っています。ここまでご視聴ありがとうございました。よければまたパート2でお会いしましょう。